パートナーのいびきで眠れない人、家にあるもので解消できた。まずこれうちのパートナーのビフォー吹き手。この人ってマジ一瞬で眠りに落ちるけど、直後から巨大ないびきが始まって、他人だったら騒音でクレーム出せるレベル。マジでずっと悩んでたんだけど、これで解消できる。寝る前に唇に貼るだけ。剥がれ防止と顔の構造的にバッテンにつけるのが安定しそう。ずーっと悩んでたいびき、数百円のテープで解消されて草。テープ貼るのに抵抗ある場合は横向きで寝てもらうのもありらしい。ちなみに我が家は横向きは却下された。